吹雪テトラ。どうもこんにちは、吹雪です。相当前に頼まれていた調整剤を開封したいと思います。初めてのメーカーです。僕が買った調整剤はこちら、ラビットリージャパンから発売されておりますミラクルバクテリーパウダー S パック。まずは使用とスペックを語らせてください。対象炭水化物量適合水素 45cm 以下、内容量 20g で価格は802円でした。特徴としては綺麗な水作りのためにプロが認めた本格化のバクテリア剤です。匂いの原因となるアンモニア、消化物、糞や残滓などの水質悪化の原因も分解します。また水素のガラスに付着した青藻が落ちやすく、ろ過剤にぬめりがなくなります。そしてパウダータイプは1から2日目で効果が見られます。青藻を分解する効果があり、バクテリアの力で青藻を抑制し、効果期間は約3から4ヶ月です。さらに水槽内でたくさんの個体を飼育されるブリーダーさんや水替えがなかなかできない方におすすめです。使用方法としては上部フィルター内や水槽内に入れて使用します。水替えの際、パウダーは水道水で洗わず、水替えをする飼育水で軽く表面の汚れを取るのみで OK です。また使用の際、水が茶色くなりますが全く問題ありません。気になる場合は活性炭などを使用するか、一晩水に浸し使用してください。残った茶色の水は生きたバクテリアがたくさん入っていますので、捨てることなく他の水槽に使用できます。最後に注意点としては、繁殖飼育の目的以外に使用しないでくださいとのこと。それでは製品の外観から見ていきたいと思います。パウダー S サイズ、ミラクルバクテ、水質維持と全ての水生生物へ、ラビットリージャパン。裏面でございます。水槽での使用法ということで、45センチ以下の水槽用です。ミラクルバクテ超濃縮液と併用しますとより効果的です。好気性バクテリアを多く含んでいるので、エアレーションを使用すると効果的です。ご注意ということで、観賞飼育の目的以外に使用しないでください。使用の際、水が茶色になりますが全く問題ありません。気になる場合は活性炭などを使用するか、一晩水に浸し使用してください。浸した茶色の水は他の水槽に使用できます。こちらはラビットリージャパンから出ております。それでは開けていきたいと思います。医療ミラクルバクテパウダー S パックオープン。おー、色が茶色いね。匂い嗅ぎます。土の香りがします。臭くはないです。不織布ですね。あー、うわ。吹雪テトラ。私がなぜ液体版を買わなかったのかっていうのを今話さないといけなくなったんで言おうと思うんですけど、液体版もあるんですよ。ただ匂いが臭いらしい。ミラクルバクテは生きてるので、蓋を緩めて保管しないとガスが充満して容器が破裂するらしい。蓋を緩めておかないといけなくなるので、そうなると周りがウーマルチの香りに包まれるということでございます。で、私はそれが嫌なので液体版は買いませんでした。これは臭くないんじゃないかと思って購入してみたんですけど、非常に粉っぽいんすよね。うわ、これだもん。もう永遠に粉が出るんで、ちょっとあれさ、あと水茶色くするってのもちょっとあれやな。ご視聴ありがとうございました。バイ。